原種？うん、私は何体もの原種と戦った。思い出せたのはそれくらいかな。原種ってそもそも何なの？世界の管理者候補みたいなものだと思う。一番強い原種が世界の管理者になれるんだって。当時管理者だった原種は人間を一つに融合しようとしてて、最後はそれを止めるために戦ったんだ。何それ、やっぱ神様の考えることは分かんないな。私が原種と戦ったことって灰が降ったことと関係あるのかな？どう、ゆずさん。あると、理屈づけることはできる。例えばひな子が言うように、原種がこの世界の管理者だったとするならば、管理者を倒してしまって世界が管理されなくなったからおかしくなったとか。なるほどね。どうしたの、青ちゃん。いや、コールドスリープ説は違ったかって思ってさ。私みたいな凡人の想像力じゃ及びもつかない領域の話になってきちゃったよ。でも結構いい線いってたんじゃない？実際はコールドスリープじゃなくて肺からの隔離だったわけだけど。でもどうして私たちなんだろうね。え？自分で言うのもなんだけど、世界のピンチを私たちみたいな学生がどうにかできるとは思えないよ。雫世界に入るならもっとふさわしい人がいるはず。肺の専門家とか。何か理由があると思うのです。私たちじゃないといけない理由が。単純にこういう場所は他にいくつもあって、たまたまここには私たちしかいないのかも。記憶を取り戻していけばいつか答えにたどり着くんじゃないかな。そうだね。とはいえどうしましょう。記憶を取り戻すといってもヒントがない状態ですが。記憶を刺激するものがないか地道に探していくしかない。まだ心トープが出てない人もいるよね。それを出す方法を探すっていうのもありかも。何か方法はあるかな。ダメだ、思い浮かばない。勇気は何か浮かんだ？もちろんだよ。記憶を刺激するなら今こそ学校魔改造計画再再始動の時。それ金城さんが楽しみたいだけでしょ。そんなことないよ。でも何が記憶を刺激するかわからないですし、もしかしたらそれで何か思い出せるかも。さあほら、みんなアイデア出して。レナも欲しいものない？張り切ってるな、ユウキ。そうだ、これだ。ね、でもそうだ。そうだな。よし。
もう。いや。もう。なのです。え？よし。何を作ろうかな。何を作ろう。これ作ろう。頑張りか。任す。任す。どれを使う。よし。どれにしよう。どれ。一丁やりますか。しようかな。これ作ろ。頑張るよ。任せた。はいはいよ。どれにし、どれを使う。始めましょう。うん、上出来。何を作ろう。材料は揃ってるかな。どんなレイアウトがいいかな。完成！レナさん。星崎さん、どうしたの？こんな時間に。それはこっちのセリフだよ。レナさんが教室から出ていくのが見えたから。ごめん、起こしちゃったか。ううん、気にしないで。望遠鏡気に入ったの？ああ、まあ空見るのは結構好きだし。最初は勇気が作ろうって言い出したのに、レナさんが一番使ってるじゃん。いいでしょ別に。もちろん。ねえ星崎さん。ん？この空って本物の空だと思う？どういうこと？ゆずさんが言ってたでしょ、この世界は壁で囲まれて隔離された世界だって。ってことは今空に見えているこれも星の光も全部偽物なのかなって思って。厳密にはそうかもしれないけど、でも気持ち的には本物なんじゃない？え、ゆずさんはこの世界は私たちリフレクターの思いの力を使って作られてるとも言ってたじゃん。私たちが普段見ていたのが本物の空で、だからそれを見た記憶でできているこの空も。ん？自分でも分かんなくなっちゃってるじゃん。まあ難しく考えるなってことだ。少なくとも星を見て綺麗だって思える気持ちは絶対に本物だよ。綺麗だって思える気持ち。私たちがグーしか寝てる間にそんなことが。これで一歩前進だね。レナさんの心トープか。どんな思い出が見られるんだろう。レナさん、どうしたの？そんな浮かない顔して。
いや、別に。記憶を取り戻せるのになんだか嬉しくなさそうなのです。それは。みんな普通にしてるけどさ、記憶を取り戻すって怖くない？怖いですか？外の世界は肺でおかしくなっちゃったんでしょ。それで私たちだけはどうにか助かってるけど、両親や友達はどうなったの？他にも大切な人がいたら、うつぼさんや春日さん、白井さんにもいたでしょ。それは。全員生きてる。星崎さん。シェルターみたいなとこで私たちと同じように生きてる。そう信じることしかできなくない？記憶を取り戻して元の世界のことを知らないと、生きてるのか死んでるのか調べることもできない。一生そのモヤモヤを抱えたまま過ごすより、本当のことを知った方がいいって私は思うけどな。まあ私はみんなと覚えてることが全然違うから、あんまり説得力ないかもしれないけど。本当のこと、だんだん分かってきた気がする。星崎さんのこと。え？行動力あるよね、あーちゃん。そうかな。うん、決断も早いし、リーダー向きの性格ですよね。似たような人を知っています。そんなことないよ、何も考えてないだけだって。ううん、あおちゃんはいつもみんなのことを気にかけてくれているのです。空いてる時間とかよく話しかけに来てくれるしね。そっか、昨日の夜も。なら青を私たちのリーダーにしようよ。リーダー？無理だよ、柄じゃないって。私もそれがいいと思う。レナさん。うん、賛成です。私も。みんな、ゆずちゃんはどう？みんながそう決めたのであれば、私に反対する理由はない。リーダー。私がリーダー。みんなが認めてくれている。こんな私でも誰かの役に立てるのなら。わかった、私リーダーやってみる。私も覚悟決めないとね。リーダーに言われちゃったし。ちょ、やめて。普通に呼んで恥ずいから。とにかく方針は決まったね。今度はどんな景色が広がってるんだろう。新しい食材も取れるかもしれないね。なんか健康にいいものしか取れなさそう。ちょっと、どういうことそれ。いってらっしゃい。あれ、ゆずさんは行かないの？私はこの世界を生み出した時に力を使い果たしてるから、戦うことはできない。それにまたクラックが発生するかもしれない。一人は学校に残っておいた方がいいでしょ。何かあったら連絡するから。オッケー、それじゃ準備できたら行こう。そういえば歓迎会してなかったよね。
誰の？みんなの。私たちは前からいるけど、アオちゃんたちが来たのは最近でしょ？だからレナとココロと私で盛大にやろうと思ってたのに。勝手に主催者に入れられてるんだけど。だってうちら初期面じゃん。ずっと三個一で頑張ってきたじゃん。そういう暑苦しい関係っていうより、家族かな。おお、いい例え。心がお母さんで、レナはお父さんで、私が一人娘って感じ。誰がお父さんよ。それにあなたは娘っていうよりペットの犬でしょ。ふん、もういいもん。私一人で歓迎会開くもん。どんなのがいい？それ私に聞く？あくまで参考にするだけだよ。ユウキはどんなのを考えてるの？水風船に絵の具を入れて。やめて。レナには聞いてないです。学校の敷地内でするなら私にも口出しする権利があるでしょ。私だったら映画か手作りのプラネタリウムの上映会にするけど。星は空見ればいいじゃん。それとこれとは趣が違うの。私はご飯をバイキング形式で出したいな。チョコレートファンテンとかも用意して。普通にいい案。星崎さんは誰の案がいいと思う？レナさんかな。手作りのプラネタリウム気になる。材料があればだけど、まあ考えとく。アナウンスもレナさんがやってくれるの？これは夏の大三角形でみたいなやつ。やりません。ちぇー。でもこの感じ押したらやってくれそうだな。まあみんなの案全盛りにしてもらってもいいけどね。うんうん、それも面白いかも。よし、まずは美術室に行って。それだけは絶対に阻止するから。行こうかな。覚悟は決めた？海だ。この磯の香りテンション上がるな。まさに海って感じで。ここは見覚えがある気がする。おお、早速だね。この場所は、あなたここで何してるの？海を見てた。海ね、楽しいの？別に。てかあなた誰？私は金城勇気。心トープですよね。記憶の中で勇気が出てきたってことは、元の世界でも二人は知り合いだったってこと？私が金城さんと。そうか、
これもリフレクター同士のつながり。じゃあもしかしたら記憶を見つけていけばゆうきちゃんのこともわかるかもしれないね。進んでみよう。ゆきちゃん、大丈夫？いきなりでびっくりした？あ、うん、ちょっとね。大丈夫、一緒にゆっくり見ていこう。うん、ありがとう、ココロ。どっからでもかかってきなさい。さあ、どう動こう。ほっ、はっ、はっ、やだ。さあ、どう動こう。せい、はっ。うん、次もこの調子でね。ここってサーフィンとかできないのかな。この辺りは波高くないから無理じゃない。そうなんだ、ちょっと残念だな。金城さんだっけ。あなたサーフィンなんてできるの。ん、できないよ。できたら面白いなって思っただけ。そう。何これ。華麗に倒してあげる。そこ、はっ。さあ、どう動こう。はっ。あまり無理しないでよ。やだ。よし、私も頑張る。頑張って。サポートします。行くよ。ほら、頑張って。楽勝楽勝。負ける気がしないよ。
クラスメートに告られたんだよね。え、声でっか。めっちゃ良かったじゃん。断ったよ。でかいんだって声が。なんで断っちゃったの？別に好きじゃなかったし。でもなんかはっきり断ったらキレられた。マジで意味わかんなくない？私は思ったことを言っただけなのに。いやそんなもんでしょう。人間たるもの直接言われたら嫌なことだってあるさ。すごい気配。気を引き締めていこう。攻め時ね。はっ、はっ、私の番。てい、落ち抜く。サポートします。私の番。楽勝楽勝。負ける気がしないよ。いろいろ悩んでモヤモヤしてる時の一番手っ取り早い解決方法を教えてあげよう。え、何する気？したかも。でしょ？何これ。
華麗に倒してあげる。いつでも行ける。そこ。よし、私の番。打ち抜く。行け。チャンス。一気に畳みかけるよ。いつでも行ける。サポートします。毎日見てると飽きるよ。そこは嘘でもそうだよねって言おうよ。嘘ね。どうしたの？私には嘘とかよくわかんない。嘘によくわかんないとかあんの？あるでしょ。私は嘘はつけないタイプだから。正直者なんだ。いいことじゃん。金城さんは嘘は得意なの？得意ってほど意識したことはないけどな。でもあれだよね、世の中にはいい嘘と悪い嘘があって、私はいい嘘はついてもいいと思うわけ。ふっといて興味なし？いや、ごめん。真面目に話してる金城さん、なんか初めて見た気がして。私はいつだって大真面目ですけど。なんだか金城さんと宮内さんらしいやりとりですね。いつもこんな感じの会話だよね、二人。なるほどな。妙に息が合ってると思ったら元の世界でも仲良しだったんだね。なんか恥ずかしいんだけど。ゆきちゃんはどう？何か思い出せた？私は何も思い出せないみたい。そっか、やっぱり本人の心トープじゃないとダメってことかな。勇気の記憶は勇気の心トープが見つかった時までお預けだね。
私、星が好き。これまたなんで？そうだな、星は毎日同じように昇って同じように光るでしょ。何考えてるかわからない人間より全然わかりやすくて安心する。何それ、おかしいかな。いや、そんなことないよ。でも意外とロマンチストなとこあんだね。邪魔するなら容赦しないよ。いつでもいける。するなら容赦しないよ。どう動こう。そこ。さあ、どう動こう。せい。攻め時ね。あ、ほら、頑張って。いつでも行ける。サポートします。見せてあげる。ほら、頑張って。いつでも行ける。大丈夫ですか。急いで回復を。当たって。サポートします。ほら、頑張って。楽勝だったのです。華麗に倒してあげる。いつでもいける。ほら、頑張って。どう動こう。大丈夫？ちょっと休憩する。ほら、頑張って。サポートします。よし、私の番。せい。限界かも。ほら、頑張って。よし、私の番。サポートします。ちょっときついかも。当たって。限界。ほら、頑張って。どういうこと？楽勝楽勝。負ける気がしないよ。
よいしょっと。何これ。ユキって何考えてるか全然わかんないんだよね。わかりやすいってよく言われるんだけどな。表面上はね。どういう意味？あんた本心は絶対に明かさないじゃん。口だけ女ってこと？そこまでは言ってないけどさ、勇気は私のことをどんどん理解してくるけど、私は見えてこないんだよね、勇気のことが。そうなのか。だから私は本当の勇気が知りたいの。そうだな。
なせるなら容赦しないよ。ほら、頑張って。よっ、任せるね。任せてください。今まで…何これ。ユキ、今度さ、星見に行こうよ。行きたい。私、天体観測とかしたことないな。よく見える場所知ってるんだ。本当？楽しみだな。約束ね。破ったら当然針千本でしょ。うー、怖っ。分かった分かった。大事にしまおう。ここまで見てきた記憶ってどれも二人で楽しそうにしてる思い出だったよね。レナさんにとって勇気は大切な人だったんだよ。大切な人。うん、まあ私たちには推測することしかできないけど。そうだ、私、宮内さん、私、金城さん、いや、勇気のことが好き。え？もっと仲良くなりたい。勇気のこと知りたい。私は勇気のことが好きだった。そうだったんだ。これって私たちが見てしまってよかったですか？そっか、ちょっとびっくりしちゃった。
記憶を取り戻せていないユキちゃんからすれば戸惑っちゃうよね。ユキ、その本当に覚えてない？大事な気持ち、なんで？レナさん、先に進もう。この気持ち全部取り戻さなきゃ。
シーソーラー、ここもレナさんの思い出の場所なんだよね。うん、私はここで。スマホが鳴ってる。これってメッセージが勝手に。レナさんが打ってるわけじゃないよね。私は勇気がどこへ行ってしまったのか、あちこち調べて回った。どうしても気持ちが知りたい。たとえ嫌われたんだとしても、振られるんだって分かっていたとしても、やっぱり直接勇気の口から聞きたかったから。ただそれからどうなったのかはまだ。そっか。いずれにせよ、記憶を取り戻していくしか道はないけど。でも大丈夫なのかな、二人。華麗に倒してあげる。そこ、えい。よし、私の番。あまり無理しないで。よし、私の番。ほら、頑張って。サポートします。よし、私の番。楽勝楽勝。負ける気がしないよ。
私の番。はっ、行ってやる。行け、行きましょう。ここもっといけるよね。攻め時ね。はっ、いつでもやれます。当たって、いつでもいける。ま、こんなもんでしょう。景色、あ、見て、星が、わっ。私は勇気のことを、金城家のことを知る人を探した。調べ始めて1週間経った頃、ようやく一人近所に住んでいたという女性と出会った。あの家族ね、娘さんの療養のために越してきたらしいわよ。え、そうなんですか。ただ引っ越してきたわけじゃなくて。肺のひどい地域から一時的に避難してきたんですって。ほら、この近くに大きな病院があるでしょ。あそこでしばらくの間検査を受けてたみたいよ。検査。それで娘さんが肺病だって分かったらしくて。肺病。専門の治療を受けないといけないから、親御さんも合わせて別の施設に転居になったって。施設って。ごめんなさい、そこまでは。肺病な、何？ことは山ほどあるけど、まずはこいつをどうにかしよう。来るよ。私だって負けません。いつでもいける。攻め時ね。はっ、これを使うよ。いつでもいける。はい、やめて。大丈夫。
せてください。せい行きましょう。当たってほら頑張って。ここに。私は結城のことを聞いて地元の病院まで行って、それで あのすいません、ここに結城、近所を結城って女の子が来てたはずなんですけど。申し訳ございません、どちら様でしょうか。その友達の宮内です。宮内、ああ、あなたが。まさか本当に来るなんて思わなかったわ。その今結城はどこに。ごめんなさい、患者さんのことは教えられないの。ただ結城ちゃんから手紙を預かってる、きっとあなたが来るだろうからって。はい、これ。私のことは忘れて、レナのことを好きになってくれる人はきっといる。ユッキレナさん、
今は会えないって分かって私はすごく苦しかった。でも嫌われたわけじゃなかった。施設に入ることが分かってた。だから勇気は病気のことを黙ってた。心配されたくなかったから。勇気の嘘は優しい嘘だったんだね。そういうことだったみたい。そして私は決めた。何年何十年経ってもいい。肺病の治療法がないって言うなら、私が見つけて勇気を治してやる。勇気を治す。それってみんなに話さないといけないことがある。何か分かったんですか？愛と肺病について。私は肺の研究を行う機関に入って、そこでリフレクターになった。私があの後リフレクターになるまでの話、順を追って説明する必要があると思う。勇気と離れ離れになっちゃって、その後の話ってことだよね。うん。私は勇気の居場所と肺病について調べ始めた。春日さんも言ってたけど、肺病は肺が降り始めてから確認された新しい病気で、不治の病だった。だから肺病を専門で扱っている施設も限定的であることが分かったの。そうして調べていくうちに、肺病を扱っている施設はいずれもとある機関の傘下にあることが分かった。勇気に会うにはその機関から情報を得るしかない。そう思って私はその機関が出しているアルバイトの求人に応募した。そしたらなぜか検査を受けることになって、私にリフレクターの適性があることが分かった。そしてこの指輪を渡されたの。これで人々の思いを守ってほしいって言われて。思いを守る？私も訳が分からなかったけど、機関に入るにはその仕事を引き受けるしかない。だから言ったの、やりますって。そうして私はリフレクターになった。結果的にその選択は正解だった。リフレクターには特権が与えられていて、機関の持っている情報をいろいろ知ることができたから。そしてその機関は肺について研究を行っていた。肺を研究する機関？そう、その名も ASA。 そうだ、私も ASA に所属していたのです。ココロも？私はウツボさんとは面識はなかったけど、多くのリフレクターは ASA に所属してたと思う。金城さんについては何か分かったんですか？うん、さすがに個人情報の閲覧許可は下りなかったから。でもたまに目を盗んで資料を漁ってた。多分最後まで見つけられなかったんだろうけど、
灰については何か分かったの？灰は体内を巡る活力、生命力の流れを著しく阻害するエネルギーを持った物質なの。人間がそれを吸い込むと発熱や咳に始まり、重症になると体内組織すら破壊される。それが肺病。突如として世界中に降り始めた肺は、出どころもわからなければ科学的説明もつかない。神様が世界を終わらせようとしている。そんな終末論で世界中が大パニックになった。ごめん、私が思い出せたのはそれくらい。いや、すごいよ。外のことだいぶ分かってきた。でも外がそんな状況だったなんて。今はどうなってるんだろう。あのずっと気になってることがあるんですけど、聞いてもいいですか？志保さん？うん、教えて。金城さんのことです。肺病は不治の病だったはずですよね。でもここにいる金城さんは元気いっぱいです。発熱や咳の様子もない。それってつまり治す方法が見つかったってことなんじゃないですか？ASA が肺病の治療法を見つけて、その結果勇気は治った。そういうことね。はい。宮内さんが金城さんと再会できたかどうかはまだわかりませんが、少なくとも今ここにいる金城さんが健康体なのは紛れもない事実ですよね。確かにそうかもしれない。だとすれば外の世界にもまだ肺に対する対抗策があるってことになる。でもそしたらどうして私たちシェルターに入ることになったんだろう。確かに対抗策があるなら避難する必要はないですよね。肺以外の脅威があったってこと？肺病は治せても肺が生み出した怪物は倒せなかった。そういうことなのかな。あのクラックから現れた怪物か。すいません、ぬか喜びさせてしまいました。とはいえ ASA はこの世界の真実に近いところにいたはず。 ASA がリフレクターを探していて、そして今ここに集まっているのもリフレクターなんだから。なるほど。じゃあこの調子で他のリフレクターや記憶を集めていけば、いずれ ASA に、そしてこの世界の真実にたどり着けるかもしれない。うん、ようやく道が見えてきたかもしれない。